はい、どうも皆さん、こんにちは。まっちゃんゲームズのまっちゃんです。どうも、はじめまして。というわけでですね、今回、ザイバー VR さんから案件いただきまして、今画面に映っているこちらの3つの商品、レビューしていこうと思います。イエーイ。いや、初案件ですよ、初案件。いや、本当に、ザイバー VR さん、ありがとうございます。いや、それにしても、この当チャンネルも、とうとう、チャンネル登録者数、550人超えまして、じわじわと盛り上がってきたところでございますね。いや、本当に皆さん応援ありがとうございます。いや、これからもね、活動頑張っていこうと思うんで、ぜひ応援よろしくお願いいたします。はい。というわけで、商品の紹介の方行こうと思うんですけども、こう見えて私、そこまで滑舌の良い方ではございませんので、解説のメインの方はゆっくりレ夢ムさんにお願いしようと思っております。はい。というわけで、スタジオのゆっくりレ夢ムさん、ゆっくりマリスさん、よろしくお願いいたします。どうぞ。こんにちは、解説のゆっくりレ夢ムと、リアクション担当のゆっくりマリサだぜ。今日紹介するのはこの3つのアイテム。ふむふむ。どれもとっても良い商品なんだけど、まずは私たちの一押しアイテム、オールインワンハンドルから紹介していくよ。OK。さて、このハンドルは3つの形態があるよ。なんと、変形するのか。早速だけどスティックモードから組み立ててみようか。それじゃあ早速組み立てていこう。まずはコントローラーの蓋を開けるよ。ストラップがあるから取り外そう。蓋を元に戻すよ。そうしたらバックルをコントローラーに取り付けよう。映像だと何やってるか分かりにくいから補足すると、バックル内側の三角形を、コントローラーの外側の縁に合わせて、フックを引っ掛けてるよ。パーツには左右があるから注意してくれよな。それじゃあ再開しよう。延長グリップの溝にバックルの溝を合わせるよ。カチッとなるまで押し込む。これでスティックモードが完成。おお、握りやすそうだな。このモードは特にビートセーバーみたいな棒を振るタイプのゲームに適しているよ。普通クエスト2のコントローラーってピストルを握ってるような手の形になると思うけど、これを使えば実際に棒状のものを握ってるような感覚で遊ぶことができるよ。おお、それはすごい。振りも自然と大きくなるからか特にビートセーバーだと通常より良い得点が出やすい気がするね。やっぱり形も握りやすいですし、重量もしっかりあって、自然に振りやすいので結構おすすめな感じですね。ああそうそう、重量に関してなんだけど、左右の延長グリップの根元に回せるところがあって、これを回して引っ張ってやると、重りが入っているよ。後ろから押してやれば取り出せて0、2個で調整できるよ。重りは何個がおすすめなんだ？説明書によると、フィットネスなら2個スポーツゲームなら1個がおすすめみたいだね。なるほど、重りを増やせばダイエットに使えるし軽くすればより高パフォーマンスでゲームできるってことか。用途や気分に合わせて調整してみよう。さっきより素早く振れてるな。つけるときは普通に押し込めば OK だよ。電池みたいだな。運動用途にもゲーム用途にも使えるのがいいね。それじゃあ次のモードに行ってみよう。連結ロッドと延長グリップをつなげるよ。差し込んで回せば OK。おお、かなり簡単だな。これでゴルフクラブモードが完成。片方のコントローラーをさっきより長くできるよ。いいね。これはどう使うのがおすすめなんだ？このモードが活躍するのはもちろんゴルフモード。通常だと、短いコントローラーを両手で持たないといけないから、現実のゴルフクラブとは違った持ち方をしないといけないけれど。でもこのゴルフクラブモードを使えば、持ち手が長くなって持ちやすそうだ。おお、綺麗にすっ飛んだ。現実のゴルフみたいな持ち方でスイングできる。いいね。大学の授業で3ヶ月間だけゴルフやってたことがあるんですけど、本当に実際のゴルフと同じような感じで振れるんで、ゲームなんで全然簡単に、現実より簡単に飛ばせちゃうんですけど、でも本当に没入感っていうか、プレイしてる時のリアル感みたいなのが全然違うんで、本当におすすめですね。自分がやったことあるっていうのも結構でかいと思うんですけど、やっぱりこの商品の中で一番感動したのがこのゴルフモードですね。本当に自分がやってた時の感覚とすごい似てるんで、ちょっと言葉が見つかんないんですけど、本当にすごいなって感じです。だそうです。今ちょっと見切れてるけど、見てるだけでも実際のゴルフみたいな振りで使えて普通よりさらに楽しくなりそうな感じするな。もう一打だけ見せちゃおう。やっぱり思いっきり振り抜けて楽しそうだ。ぽちゃん。それじゃあ最後のモード。連結ロッド最下部の蓋を外そう。普通に回して取る。そうしたらあらかじめスティックモードにした反対側のコントローラーを取り付けよう。やっぱり簡単で良いな。これでロングハンドルモードの完成。おお、船のオールみたい。まさにそんな感じ。このモードが一番活躍するのがこのカヤックのゲーム。自分で動かした通りにゲーム内でも水をかくことができてとっても快適だよ。ふむふむ。オールを持っているふりというか、ロールプレイとかをしなくても、実際にこの長い棒を振ればその通りにオールが動いてくれるから、普通よりずっと遊びやすそうだな。まさにそんな感じだね。この商品の良いところはとにかく応用が効くところ。今までは代表的な遊び方を紹介したけれど、例えばそれ以外にも、
スティックモードやゴルフクラブモードは単純にリーチが伸びるから、ゴリラタグで腕を伸ばすのに使ってもいいし。ロングハンドルはうまく使えば長い武器を振るったり。両刃のライトセーバーをぶん回すことも。工夫次第でいろんな遊び方に使えるから色々試してみよう。アイデア次第で思いもしなかった使い方もできそうだな。というわけで一つ目の商品、ザイバー VR オールインワンフィットネスハンドルズ4クエスト2でした。どうだったかな？これ一本でいろんな遊び方ができるからぜひぜひ使ってみてね。というわけで、次はこれ。これはなんだ？その前にマリサに質問。普段マリサはコントローラーの充電が減ったらどうする？そうだな、新しい電池を買ってきて、古い電池を取り出して、新しい電池を入れるかな。だよね。でもそれって面倒じゃない？確かに。このグリップはなんと充電池が内蔵されていて、USB-C のケーブルを根元に挿すだけで、充電することができるんだ。なんだって。付属のケーブルは二股だから一度に両方充電できるよ。これはすごい。で、どれくらい電池が持つんだ？さて、ここに6時間ぶっ通しでやった生放送があります。さてここで宣言してあった企画というのがこれなんですけども。14時45分に始めて、20時45分までやってたんだけど、結果がこちら。6時間ぶっ通しで遊んで 50% しか減ってない。というわけ、単純計算で11から12時間は遊べるな。充電は数時間で終わるから寝る前に充電しておけば土日も一日中遊べる。そもそも VR はぶっ通しで遊ぶものでもないしな。6時間ぶっ通しで遊んだら3日間目が痛くなったらしいから良い子は真似しないでね。ちゃんと休憩を取りつつやろう。それじゃあこのグリップの装着もやってみよう。まずコントローラーの蓋を取るよ。さっきのハンドルと同じだな。そんで電池とストラップを抜こう。今度は電池も抜くのか。後で代わりに再充電可能なバッテリーを入れるからね。ストラップも忘れずに抜こう。普通に外側に引っ張れば OK だぜ。少し待ってね。そうしたら、バッテリーを取り出そう。ふむふむ。バッテリーにも左右があるから注意してね。R が右手用、L が左手用だな。今回は右手のコントローラーで説明するよ。裏に入れる向きが書いてあるよ。普通の電池と同じでプラスを下にすればいいんだな。プラマイが書いてある方を外にしてバッテリーを入れよう。しっかり設置できたら、グリップをかぶせるよ。これにも左右があるから注意してね。R だから右手用だな。上の穴からコントローラーを通そう。しっかり奥まで差し込もう。コントローラー外側の爪を引っ掛ければ OK。そしたらカバーをかぶせよう。手間取ったので倍速。随分と大変そうだな。アップ主が不器用なだけで普通ならもっと早く装着できると思うよ。ゴムなので伸ばしながらはめ込むのがコツ。なんとかできたみたいだな。後ろから見るとこんな感じ。さっきストラップを外したけど、その代わり手の甲に沿う形のストラップがあるから、投げたり落としたりが心配な人も安心だね。背面最下部のボタンを押しながらストラップを引っ張れば長さ調節ができるよ。どんな手の大きさの人でも使えそうだな。まっちゃんはこれについて感想あるか？まず握り心地の点で言うと、正直な話、毎回握るときに結構大きいなって思うんですけど、10分ぐらい使ってたら慣れる感じですかね。グリップの内部に充電するための機械が入ってるんで、その分若干外側が盛り上がってる形になってますね。逆に言うと手の大きい人なんかは、普通のクエスト2のコントローラーよりも握りやすくなるんじゃないかなって感じはありますね。ふむふむ、他には？充電がプラグ挿すだけなので本当に楽なので、電池交換がめんどくさい人とか、あとゴミが出ない環境に優しい製品を使いたいっていう人にもおすすめなのはもちろんなんですけど、これを買うと追加で輪っかの部分のカバーがついてくるんで、グリップ自体がゴム製っていうのも含めてコントローラーの対衝撃性自体がかなり上がるんで、あと黒色で汚れが目立ちにくいっていうのもありますし、コントローラーをよくぶつけちゃう人だったりとか、あとコントローラー本体を綺麗なまま使いたいなっていう人とかにもすごいおすすめですね。なるほどな。というわけで、ここまで紹介したのが、ザイバー VR ナイトダイレクトチャージコントローラーグリップスカバー4クエスト2でした。意外に名前長かったな。挿すだけで充電できて便利だし長時間電池が持続するから、これもぜひ試してみてね。さあお待ちかね、最後の商品はこちら。これはカバンか？その通り、まずは組み立てようか。最初届いた時は背負うための紐が中に入っているよ。オープン。クエスト2がジャストフィットしそうな大きさ。一番太い紐を取り出そう。カラビナと差し込みバックルがついているよ。カバンの裏を向ける。最上部に差し込みバックルのもう片方があるから、差し込もう。OK。そうしたらカラビナを右下か左下の好きな方につけよう。なるほど、背負うときは斜め掛けになるんだな。これで準備完了。いつでもバックルとして使えるね。それじゃあ実際に HMD を収納しよう。コントローラーを互い違いに重ねてボックスに入れるよ。小スペースだな。そうしたらクエスト2本体を持ってきて、カバ
バンの中にあるレンズカバーをかぶせよう。レンズカバーまであるのか。親切。これでレンズへの衝撃を防げるね。そうしたら HMD をカバンの底面に向けて収納しよう。おや、スペースが足りないみたいだが。でも大丈夫。コントローラー入れはマジックテープで止まってるから剥がして好きな位置につけられるんだ。お、ほんとだ。これなら HMD に他のアクセサリーをつけてても位置調整してしまうことができるな。今回は若干上側に設置したよ。ついでに蓋を起こしてスペースを空けよう。おう、すっぽり入った。見ての通りクエスト2にジャストサイズで作られてるから、運ぶ時も衝撃が少なそうだね。全然揺れなさそうだな。バッグの蓋になる方にもポケットがついてるから、モバイルバッテリーとかお菓子とかをここにしまっちゃおう。見切れててごめんな。そう言い忘れてたけど。本体固定用のマジックテープも左右から生えてるから、これを通してやればさらに揺れにくくなるね。すげえ堅牢すぎだろ。クエスト2を安全に運ぶなら一番のアイテムだと思うよ。あとは蓋を閉じれば完成。簡単だな。見ての通り蓋はプラスチックで頑丈だから普段の収納場所にもおすすめだよ。踏んづけても割れなさそう。背中部分にもポケットがあるからここにも小物が入れられるよ。おお、結構色々収納できそうだね。さすがに薄っぺらいものだけだけどね。財布とかモバイルバッテリーとかなら全然余裕で入るよ。いいねー。さらに、このカバンのとっておきの機能、カバンの内側にあるケーブルは、カバンの外側の差し込み口に繋がってて、ここに USB Type-C to C ケーブルを挿して、Type-C ってクエスト2の充電ケーブルのやつだね。それをここに挿して、そしてモバイルバッテリーに内側のケーブルを挿す。おう、それで挿したらバッテリーをカバンにしまって、外に挿したケーブルをクエスト2に繋げば、倍速。バッテリーをカバンにしまったまま充電できる。おお、これならスタンドアロンのゲームを充電しながら遊べるな。そういうこと。さて、最後に一つマジックをしようか。ここに何の変哲もないピンク色の紙があります。表がピンクで裏が白。普通の紙だな。さて、この紙にスポイトで水をかけると。おう、ピンクから赤色になった。というわけでこれは濡れると色が変わる魔法の紙なんですが。さあ、この紙をカバンにしまっちゃおうね。まさか。蓋を閉じてチャックを閉めて、さあ実験開始といこうか。というわけでやってきましたお風呂です。今からこのカバンを、シャワーで濡らしていきたいと思います。なんだって。危険すぎる。さあどんどん濡らしちゃおうね。貴重な紙が大丈夫。とりあえず10秒くらいでいいか。これでよし、と。あの紙、少しでも濡れると色が変わっちゃうから丁寧に拭いていこう。6倍速。だいぶ丁寧に拭くな。1滴の水で色変わっちゃうからね。よし、こんなもんでいいか。30秒くらい拭いてたぞ。それじゃあカバンの蓋を開けてみよう。オープン。全然濡れてない。端っこだけ濡れてる。すごいでしょうこの防水力ただ完全防水ではないみたいで。チャックの周辺と底面は濡れやすいから防水とはいえ水には注意しようね。さて、もう一個サプライズ。実はこの背面ポケットにも紙をしまってました。結果は、おう。すごい、こっちに至っては全く濡れてないぞ。本当にすごい防水力だよね。これはすごい。いや、やっぱりジャストサイズだから防御性能が高いっていうのが一番おすすめなポイントですね。友達の家だったりとか、あとレンタルスペースとかに持っていくときにすごい便利だと思いますし、あとサイズが結構、クエスト2にぴったりなサイズでちっちゃめに作られているので、このカバンにクエスト2しまった上で、他のカバンにこのカバン自体を入れてしまって運ぶっていうこともできるんで、こういう使い方だったらクエスト2を安全に運びつつ、他のゲーム機だったりとか飲み物だったりとかも持っていけるので、こういう使い方もおすすめです。あともう一個のおすすめの使い方は普段の収納場所として使うということです。さっきはジャストサイズで入れるのが結構手間に見えたかもしれないんですけど、さっきも見せたようにこのコントローラー入れるマジックテープの箱は取り外しができるんで、これを取り外しとけば結構簡単にクエスト2もコントローラーも入れることができます。さっきも動画で見せたように防水性も高いので、水こぼしちゃったってくらいのこぼした程度の水だったら完全に防御できますし、特に背面のプラスチックの部分はかなり頑丈なんで、多少の衝撃なら全然余裕でクエスト2を守ってくれます。なので結構普段クエスト2とかそのコントローラーとかを置き場所どうしようかなって人にもかなりおすすめですね。というわけで、最後に紹介したのが、ザイバー VR ウォータープルーフハードシェル VR ケース with USB チャージングポートでした。クエスト2の運搬にも普段の収納にも使える良い商品だったな。さて、これで商品紹介は終わりだけど、何やらまっちゃんからお得なお知らせがあるらしいから、ちょっと聞いてみようか。なんだろう。はい、というわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。
最後に一つお得なお知らせがあるんですけども、こちらのクーポンコードを使っていただきますと、なんとダイバー VR さんの商品が 15% 引きで買えちゃうんです。イエイ。というわけでですね、こちらのクーポンぜひ使っていただいてお買い物の方を楽しんでいただけたらなと思います。はい、というわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。またよろしければ別の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後に購入方法だけ説明するね。まず買いたいアイテムをすべてカートに入れよう。カート画面から他の商品の画面にも移動できるよ。倍速。すべてカートに入れたら、カート画面右側のチェックアウト決済を押そう。ここが決済画面だよ。普段あんまり海外サイトで買い物しない人は直接入力がおすすめ。よく使うつもりなら日本で情報の多いペイパルを使うのがおすすめだよ。一応直接入力で入れる内容を説明するね。ざっとこんな感じだよ。一時停止で見てね。英語で住所とか電話番号とか書き方わからない人も多いと思うけど、住所を英語表記に簡単変換君に届け、というサイトを使えば、全部英語表記にできるから使ってみてね。ダイバー VR のサイトでは最下部の細分化されたやつが使いやすいね。ざっくりとこんな感じに対応しているよ。このサイトのリンクも概要欄に置いとくぜ。さて住所入力が終わったら決済情報入力に進む。前に、クーポンコードを適用しよう。概要欄のリンクから来てくれたら自動で入力されてると思うけど、もし入力されてなかったら自分で入力してね。入力したらアプライ。商品が 15% 引きになっていれば OK だよ。全部入力が終わったらコンティニュープーシッピングを押そう。メアドと住所の確認画面になるから、もし違ってたらチェンジから修正しよう。修正が終わったらコンティニュープーペイメント。次のページに行って少し下にスクロールすると、クレジットカードの入力場所があるよ。ここに書いてあるブランドならデビットでも使えるぜ。入れる内容はざっとこんな感じ。まあ、カード持ってる人ならわかってそうな気はするが。多分次行くと実際に支払われちゃうからここから先には進まないけど、特にこだわりがなければカード情報を入力したらペイナウ支払うをクリック。多分これで支払いが確定して、登録したメールに案内が届くと思うよ。今回ウプ主は購入してないから間違ってたらごめんな。というわけで、最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がためになった方は、ぜひチャンネル登録高評価の方お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。